はい、皆さんこんにちは、こんばんは、のもどけいです。プレイクスピリッツ2020実況ね、今日もやっていきたいと思います。はいはいはい、前回放送から始めていきました、まあね、スタープレイヤーモード今回もやっていきたいと思います。じゃあまずは始めていきましょうか。前回放送の続きからね、遊んでいきたいと思います。うん、まあこれね、残ってますんでやっていきます。はい、2020年4月16日、まあここからね、遊んでいきたいと思います。でですね、前回放送をちょっとね、簡単に振り返っていきたいわけですけど、これどこで見えるんだ、ここかな、はいはい、ね、まあいきなり、はいはいはい、あのファームね、ウエスタンリーグで、まあ残念ながらね、その開幕1軍とはならず、開幕2軍で始まったわけですけど、そこでね、まあ2軍で始まってしまったわけなんですけど、2軍戦でもいきなり失点から始まって、最初の方はね、防御率が5点台ね、5点台と打たれまくったんですけども、徐々に、まあ、2球種ね、ストレートと、まあ、あとはスライダー中心だったんですけど、徐々にそのね、投球にも慣れてきまして、最終的にファームの防御率は 3.60 まで下がっていったわけですね。結構奪三振率も高いですね。なかなか、まあまあまあ、ようやっとる、ルーキーにしてはようやっとるね、ピッチングができたかなという気はするんですけど、で見事その後に、そうね、2回3分の2無失点の後に1軍に昇格しまして、はいはい、1軍に昇格したと、これがね、なかなかね、運がいいなと思ったんですけど、はいはい、4月12日に0回3分の1を投げて、で打者1人打ち取った後に逆転してくれて、これがね、まあ、初登板で初勝利となったわけですよ。ということで、これね、もうなんだかんだ言って結構早い、3分の1しか投げてないんですけど、ここで初勝利上げて、で、ね、その2日後か、あ違うか、3日後、うん、まあ試合数的には2試合後4回3分の1をね、というね、まあ超ロングイニング投げさせられまして、でまあなんとかここもね、無失点に抑えることができまして、なんだかんだ言ってね、2軍はちょっと失点スタートになってしまいましたけど、1軍に関しては結構ね、なんとか無失点がね、続いているというような感じになっていますね。でもただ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 ですよ、敗戦処理なんですよまあね、言ってしまえば4回3分の1投げるリリーフってこれ敗戦処理なんですわね、敗戦処理、いわゆる、だからまあこっからね、敗戦処理だけじゃなく、例えばまあ接戦時、リード時投げさせてもらえるようなリリーフ、そしていずれはね、中日ドラゴンズのクローザーに君臨したいということで、今回もね、無失点ピッチング頑張って続けていきたいと思います。そして、まあ、与田監督の評価をね、頑張って上げていって、信頼勝ち取って、中日ドラゴンズのね、クローザー、そして優勝に導くために頑張っていきたいと思います。さあさあさあ、まあね、信頼勝ち取っていきましょう。まあそのためにはね、まずはひたすら結果を残すしかないわけです。で今現在のちょっとあれか、データ見せる時間も作ろうか、こんな感じです。うん、まあね、これに加えて一応縦スライダーを習得中ということなんですね。まあでもこれだけだと正直ね、まあしんどいピッチングにはなる感じがしたから、ということで球種をね、今ね、縦スライダーを習得中、そしてまああともう一球種、どちらかというと逆方向か、あとは緩急をつけられる球をね、欲しいなという感じもします。だからまあね、あの中日ドラゴンズとそのね、投手陣と一緒に仲良くして、新しい球種ですとかね、まあね、昨日コメントだったんですけど、小笠原慎之介投手のチェンジアップ、サークルチェンジかな、サークルチェンジ欲しいなっていう、逆方向かつ緩急がつけられるということで、やっぱりね、そのサークルチェンジとか確かにね、欲しい、なるべく強いサークルチェンジはね、確かに欲しいなという感じはしますね。まあ、スクリューとかサークルチェンジとか、そのあたりがね、非常に欲しいなと思います。まあ、とりあえず今は能力はね、こんな感じです。さあ今回もまだ頑張っていきましょう。じゃあまずいきましょうか。じゃあ早速どんどんいきましょう。じゃあまあ試合やっていくしかないんですけど、今に関してはまあ4月16日、まだまだね、開幕してからそんなに経ってないということで、これは何、お休みか、あこれ休日か、はいはい、
まあ、この期間はね、現実世界だと新型コロナの影響で全く試合ができていなかった期間なわけですけども、うん、そうね、ここまでね、ここ、そうですね、ここは全部、うん、試合ができてなくて、これもね、一応2020年予定されてた実際のカードと同じ日程が組まれたはずなので、例えば開幕戦が、なんか中日あれですね、ちょっと開幕戦マツダスタジアムで3立て食らってますね。なんか生々しい感じもしますけど、こんな感じで、例えばね、中日もともと開幕がマツダだったんで、そんな感じでね、ちゃんと同じような日程が組まれています。で、ここもね、本来組まれていた予定だったわけですけど、で今現在ね、実際のプロ野球の方だと6月19日が開幕ということなんで、まあ交流戦ね、全部中止になっちゃいましたけど、ここが終わって、まあ大体イメージここですね。はい、このぐらいから現実のプロ野球は始まっていきます。うん、まあ今日はね、まずは信頼勝ち取っていって、せめてね、まあちょっとだけ勝ちパターンとかにね、任されるぐらい、勝ち試合にもね、投げさせてもらえるような、少なくとも敗戦処理はね、卒業したいなと思います。さあ頑張っていきましょう。こんばんは、こんばんは。じゃあやっていきましょうか。まず、まあ甲子園ですか。はいはい。で、甲子園、名古屋ドーム、名古屋ドームか。はいはいはい。来週名古屋ドームが続くんだね。うん。そして松田が来ると。ほうほうほう。まあまず甲子園行きましょうか。いいね。気持ちいいとこで投げていきましょう。西投手対吉見投手。ね、最初、じゃあ遊んでいきましょうか。はいはい。おお。今日からは4位阪神と3連戦。4位なんですね。うん。はいはい。ブルペン待機ですんで、ね、登板が早速あるかもしれません。じゃあ見ていきましょうか。で、今スタメンとしては、はあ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 、こんな感じか。うん。1番大島、2番京田、3番アルモト、4番ビシエド。はあ、なかなか周平いないね。高橋周平選手がおらず、福田選手が代わりにサードに入ってる。うんうん。で、大野翔太星が、正捕手として君臨してるって感じか。なるほど。そうか、高橋周平選手がいないって感じですね。じゃあやっていきましょうか。うん、オーペナ配信の時もそうだったんですけど、そのね、高橋周平選手がね、なかなかね、打てないんですよね。好天に恵まれました。これね、ちょっとね、どうにかしたいんだけどね、なかなかね、そのオーペナやった時も生かしきれなかったんでね。解説は小宮山さとるさん、西俊さん。だからやっぱね、得のモリモリにするかっていう感じでね、やっていく必要があるのかなという気がします。さあさあさあ、じゃあ試合やってみます。おっと、これありそうだな。当番ありそう。4点ビハインド、これありそう。あるね、あるね、あるね。来たね。さあ、まあ今日のね、初登板ということで、やっぱ慎重に行きたい。うん、慎重にしっかりね、攻めていきましょう。まだここまでね、防御率 0.0 で、さあ頑張っていきますよ。背番号20小林、マウンド上に上がっています。背番号20、エースナンバー。まあちょっと一応最初だけ軽く、まあ一応ちょっと全力とかも、これもまあ使った方がいいのかな。あんまり変化球で全力ってなんか使うことがないんですけど、うん、まあ初球入りとしてここ行こうか。初球は何から入ってくるか。空振り。いいですね。2球目縦スラ落とそう。はい。さあ2球目は何か。うん、打ってくれないか。変化しました。高めいこう。いい球、いい球、いい球。で、ここさ、ちょっとさ、でも縦スラで奪いたいな。やっぱり縦スラ外に。甘い、甘い。バッターワンバウンドヒットになりました。甘いな、ちょっと甘かったね今の。完全に甘かった。うーん、まあでも下位打点とはいえ、まあ、怖いな。一球うちに。なるほど。さあバッターは何を待っているか。外に丁寧に。次は2球目。うん、アウトコースに来ましたね。そうですね。やっぱ際どいとこ振ってくれませんね、なかなか。ここのカウントってやっぱ一番打たれたくないから、クロスファイヤー際どいとこ。
いい球、いい球。この球をねもっとしていきたいね。臭いところも打っていかなければいけませんね。決め球として縦スライダーのじゃ全力今日使っていこうか。あまり変化球の全力ってなんか使うことなかったんですけど、甘いな。いい当たり、これはどうか、ヒットになった。おお、マジっすか、マジっすか、マジっすか。バッターランナーは二塁まで進みました。こっからやな、こっから。ちょっといきなりピンチきましたけど、さあ気合い入れていこう。こっからこっからピッチャーとはいえ西はやっぱりバッティングはしっかり警戒していきたい。いや今日まだねあれよ、単純に一番初めまだねまともに練習してないから、今日ちょっとねまだね制球ぶれてますけど、しっかりいきたいな。ここはスクイーズだ。三塁方向、あ、三塁、あ、もうしゃないな。一塁アウト。西きっちりとスクイズを決めました。監督プレーだとあんなに苦しんでたスクイズがこうも簡単に決められるんだな。ご覧いただきましょう。ここでスクイズを仕掛けてきました。まあ、ここで仕掛けるとは思いませんでしたね。このスクイズで1点を追加、スクイズが決まりました。あっさりゼロ終わっちゃいましたけど、まあ、切り替えていこう。多分複数イニング投げることがね予想されますんで、しっかりいきましょう。左バッターですからやはり苦手としてますね。オッケーオッケー、これは大丈夫。この打球はフライになっています。掴んで2アウトです。さあさあ、まあ複数イニングいきましょうね。複数イニングいって、まあ多分3回ぐらいいくんじゃないの。知らないけど、特に左ピッチャーが。オッケーオッケー、これオッケー。で福田選手いいね、よくないね。タイガース1点追加します。タイムリー内野安打、よくないですね。タイガース4点リードとなりました。苦しいな。タイムリーが出て点差を広げます。苦しいな。インサイド打ちました。オッケーオッケー、これで、あーよかった。3アウト、まあなんとか2失点、2失点はよくないか。結構投げてるな、ボア。怖いな、ボア。お、ボアすげえ打ってるじゃん。8本。え、4月で8本か。4月中旬で。すごくね。はいはいはい。縦すら。え？バッター！大きな打球になった。ライトバック、バックバックする。うわー、マジかよ。ソロホームランが出ました。これが今日2本目のホームラン。低めでしたが、しっかり踏み込んで引っ張った打球、スタンドに放り込んで、アウトコースの厳しいボールでしたけどね。いきなり完璧に捉えました。そうですね、今日初登板ボッコボコやねん、これやば。初球、いや、ベストピッチでないと打たれるか。2球目は何で来るか。これは打たれない。いや、ベストピッチか、はい、あっという間に2ストライクです。インコース、外に、ここは使っていこう。スライダー、あー取ってくれないか。じゃあちょ全力でインハイ。引っ張った、弾き返した打球はライトへ。怖い、角度怖いけど OKOK、 いいね。一気に4点台、 4.50、 まあまあまあ打ちました。お、これは大丈夫かな。ショート京太選手、いいね、いいね、いい守備。打順は7番伊藤。さあしっかり押さえていきましょう。初球はボールになりました。なんか、いいボールですね。今のは決めたいね、しっかり。どこ行こうかな。外、外いっぱい。今の取ってくれないか。苦しいな、どうしようか。縦スラをちょっと打ち行こうか。4球目は何か。いいボールですね。で、決め球をインハイ全力いこう。ツーボールツーストライクです。あ、アウトハイ。オッケーオッケー。できましたが三振。ようやっとる。スリーアウトチェンジ。結構球数使ってるな。あ、これ交番か。ってことは2回で。これで全然よくないな。これちょっと評価下がるか。宮川さん、やはりチームとしてもエースの登板で怒られるかな、与田監督に。いうのは非常に大きいです。怒られそう。2回3失点。まあ展開としては、小林は2回を投げた、チームは4位に下がってしまった。あ、これがあれか。あー、何、
まあ今シーズンクライマックスないですからね、現実世界だと。まあそれは置いといて、まあね、この世界だと一応クライマックス争いがあるんで、一応3位に入らなきゃいけないわけなんで、ここのやっぱ攻防ってのもね、なかなか重要になってくると思いますけど、これちょっと残念だな。あー、ファイン、40に下がんのこれ。嘘、ちょっと40に下がんのこれ。40人、そんなにむしろファンいたの？40人も。これファン人数って見えないの？なんかファンの人数40人。マジか、93人しかいなくなっちゃった。じゃあ何、まあ、130人ぐらいしかいなかったのに、そっから一気に90人まで落ちたのか。悲しい、少な40人下がるってすごくない？1試合打たれただけで。そんななんかコアなファンいたのに、130人の。まあ当番あるかも。お、大野としたん。でもここはエースですから、やっぱりエースはね、そこで、このね、悪い流れをきっちり立ってくれるのがね、エースなんで、期待しましょう。1試合で4割近く減った。よく晴れた天気になりました。甲子園球場からお伝えします。これいい試合じゃん。6安打1得点。中日ドラゴンズ打線が猛攻見せますね。すごい。8安打2得点。猛攻ですね。これ大丈夫じゃない？なんか最後怖いけど。大野投手完封。1安打完封。すごい。相手ピッチャーの前に手も足も出ず、8安打2得点の猛攻。中日ドラゴンズ打線が。タイガースは屈辱の黒星となりました。あれ、これまた浮上じゃね？今日振り返って、これ多分また3位浮上じゃないかな。はいはい、大野投手が1勝3敗、福田選手が4号。よかったよかった。これ3位、まあ結構あれですね、順位表もしっかり注目していこうかなと思い、やっぱ巨人だ。で多分横浜がね、これ上がってくるんですよ、なんとなく。単純な今の現状のバージョンの戦力的には見たら、やっぱりね、巨人が一番安定して高くて、で横浜とかも高い。そこはね、現実的に近いような感じはありますけど、負ければそうですね、ここも負ければ柳投手、大野柳ですから、しっかり勝ちたね。大野柳で2つ取れたらかっこいい。2連戦。2連勝したい。エンドレスオーペナ。よく晴れた天気になりました。甲子園球場です。セリーグ公式戦。まあね、全球団の戦力だけやたら把握しましたからね。なんだかんだ言って。嫌になるほど見たからね。これ来そう。なかなか厳しい場面で登板きましたね。ノーアウト1・2塁。はい、ドラゴンズここでピッチャーが変わります。 4.05、 ちょっと防御率壊れてしまいましたけど、さあチャンスを迎えました。先ほどのタイムリーを配球表で見ておきましょう。ここは相手バッテリーが来た、ボーアだ。なるほど。でも対左が一応 F なんだ。対左が F で三振持ち。一応左のワンポイント出してくれた理由はやっぱこれかな。で9本塁打23打点。2割9分7厘。すごいな、これは。ちょっと。打ってますね。相当打ってるね。えげつない。50本ぐらい打ちそうな、なんかペースで打ってますけど。怖い、これ怖いな。ちょっと全部全力でいこうか、ここは。初球スライダー、全力。ファウルになります。怖っ。全力、外いっぱい。ワンストライクです。取ってくれないく。くましたね、くそ、今の取ってくれないか。外のストレートわずかに外れてボール。怖っ、縦スラを。外に落とそう。甘い。インコース、これは外れます。ここへ。次が4球目。
オッケー、三塁これ併殺。ショート取った。二塁を送ります。ようセカンドホースアウト。ようやっとる。アウトダブルプレー。さあそしてバッター。いやーこれはちょっといい仕事できたんじゃない？で福留孝介さんはまずはまあインハイ。お、インコース詰まりました。あらあらいい仕事、これ評価上がるでしょう。これは評価上がるピッチングできたんじゃない？あーしかもあれじゃん、与田監督も完全にピンチの火消しを期待したの登板だったね。タイガースが僅差で勝利を。いいんじゃない、敗戦処理の中でもキラリと光る小林正人投手の活躍。里崎さん、緊張感のあるゲーム展開の中で勝ち切れたというのはどのあたりがポイントだったんでしょうか。まあ回ってきたチャンスをしっかり最高の仕事だね。まあこれは本当リード地で任せてねもらえるようになると一番最高の形なんだけど、まずはビハインドでしっかりね信頼を勝ち取っていくっていう。ちょっと疲労溜まってきたな、また4位になっちゃった。あ、ファン24人増えたって、なかなか厳しいですね。ちょっとさ疲労これ多くない？ちょっとそろそろなんか休んだ方がいいんじゃないの、休養とか。これちょっと疲労怖くないですか、なんか。うん、疲労38はなんか怖い。こんばんこんばんは。怖いからこれってさしっかり中日投手ちょっと軽く見よっか。まあでも一番あれじゃない、小笠原投手っていう、もうなんかそれで決まってるけどね、小笠原投手行きたいっていう。うん、なんとなくまあ戦力は把握してますけど、基本的にはまあ一番いいのが多分小笠原投手だと思うから、うん、まあそこは大体決まってる。はいはい、まあ軽くありますけど、まあスラーブとかよりはやっぱ逆方向勝つっていうのが欲しいから、そこに関してはまあサークルチェンジかな、これかな、小笠原慎之介投手の CD のサークルチェンジ。うん、これがね個人的に欲しい。逆方向にある程度自由が利かせられる感じが欲しいかな。はいはい、ちょっとね一応ちょっと休憩しようか。まあたまにはお休みしよう。はいはいはい、そうですね。まあ、あ、地方球場じゃん。あれこれどこだ、これどこの予定だったんだろう。あれ4月21ってこれどこだ、4月の21、豊橋か長良川、どっちだろう、長良川か豊橋か、なんか多分どっちかか。うん、これ豊橋、豊橋市民球場か、いいですね、やろうやろう、豊橋市民球場で。今日は6位ヤクルトと3連戦。はいはい、あれじゃあ5位になる可能性があるってことか。いや怖いね、ちょっと豊橋ってことは一発ありますから。ロメロ投手かね、今シーズンちょっとなかなか厳しい状態ですけど、ロメロ投手ね、この世界戦ではまだまだ元気ということで、はいはい、いきましょう。行く予定だったやつ、そうね、地方球場がね今年はちょっと全体として厳しいかもしれないし、照明に火が灯りました。辛いね。まもなくスタートです。セリーグ公式戦、中日ドラゴンズ対東京ヤクルト、1点ビハインドか。まあセス、お、お、待って待って、あーリード時じゃん、これってさ、だって3点リードのリード時に7回だよ、しかも勝ちパターンじゃん。7、8、9で続くわけでしょ。おいおいおい、これちょっと勝ちパターンじゃん。一方ドラゴンズはピッチャーが変わります。来た来た来た、初仕事、ニサ、ここまで怖い、エスコバーだ。あ、でもエスコバーそこまで、そうかそうか、まあ守備の人って感じか、やっぱり。うん、パワーがそんな高くないですね。うん、エスコバー、中村で代打か、代打奥川投手普通に投げてんだ。はあ、はあ、奥川投手、あ、今日が初登板だったんだ。へえ、まあ代打来るだろうね。広岡あたり来るんじゃね。うわー、5割打ってるじゃん広岡。代打広岡とか来そうだね。そこ警戒だから、ランナーは溜めたくない。9番のところピッチャーのところで代打が来る可能性が非常に高いんで、ランナーはね溜めたくないですね。
初球どういこうか。まあ外いっぱい、初球は際どいところに行きました。いい入り方はできましたんで、ちょっとインスタ使おうか。ボールになってもいい。インコース、はいはい、ファウル。縦スラダ落とそう。さあ3球目は何か。おお、ナイスピッチ。いいとこ行った、ま、コース的によかった、よかった。ベストは出なかったけど、コース的にいいとこにね行きましたね。はいはい。で9番代打来ること考えて、やっぱり出したくないね。初球わずかに外れてボール。これが2球目。いやー、まさにコーナーギリギリですよね。褒められた。変化球、キレがあります。高めから行くの怖いな。でもここ行こうか。さあ追い込んで、ここちょっと全力立てすらやっちゃおう。あ、ダメだ。低め外れました。ここおー粘るね。もう外から負けようじゃん。オッケー、ナイスピッチ。これはいい投球。バッターボックスには代打の広岡。そうね、なんとなくランナーありません。予想通りの代打来ましたね。だからここがやっぱり一番怖いから、このバッターの一発警戒のためにね、2人をしっかり抑えたっていうところありますから、まあね、ここも気を抜かずにしっかり抑えていきましょう。ただ穴は多いな。際どいコースに送って、はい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 。決め球は縦スラでいきたいな。もう一球ちょっとボール気味にストレート見送ります。キレがありますね。でもう一球見せ球、アウトローの変化球、キレがあります。お、打ちました。あー、よかったよかった。スリーアウトです。いいんじゃないですかこれ。おお、なんかすごいリードしてる。ドラゴンズが見事勝利を収めました。来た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 。あれ、最後がこれ藤島投手かな多分。ルーキーピッチャーに対してプロの厳しさを教えるというような勝利になりましたね。奥川投手打った感じだね。いい印象を持つ大きな一勝となりましたね。来た来た来た。ホールドホールド。いいじゃんいいじゃん。ドラゴンズ大きな今日は。これは何、敗戦処理卒業。よかったよかった。ホールド来たよ、ホールド。はいはい、順位上がった。いいね。でこれで今成績が、あ、おお、あーすごいじゃん。脱三振30脱三振で、ね、結構すごくない。そんなにイニング多くないね。144人。ネット、ちょっと待って、障害これなんか全体に見えないのかな。1軍だとこれ全部の通算で見えないのかな。はあはあはあ、あれか、1軍だけしか見えないのかここって。1、2軍のなんか通算では見えないのかな。でも奪三振率結構高いですね。8回3分の2を投げて7奪三振なんで、1軍で見ても結構ね、まあそこそこ奪三振率はね高いかなっていう感じはしますね。ファン増やしましょう、ファン。さあさあさあ、名古屋ドームで活躍してブルペン待機。小笠原慎之介投手か。で堂上選手がショートで入った。やっぱ山田とかと勝負が一番怖いだろうな、ここは。正直一番相手にしたくないのが山田。間違いなく山田は怖い。投げるところがさ、どこに投げればね、本当に際どいとこ、際どいとこ、際どいとこって感じで。セリーグ公式戦どうかな、どうかな。おー、あーっと、まあ敗戦処理とりあえず任せたぞ。また雑な、なんかまた雑な、なんか助言してますけど、とりあえず任せた。はいはいはい。ここは当然という交代。さあマウンドを任されたのは、いやーな、そう、いやそういうことさ、なんか何の聞いてたのかな、聞いてたんですかね。どこにとりあえず全力でインロー。初球は際どいところに来ました。怖は外から。おお、
いいボールでしたけどね。際どく行こう、際どく、際どいところ、うん、わずかに外れました。全力ここ高めちょっと外れた、ダメか、ちょっと逃げ腰だな、完全に逃げてるな、逃げの投球になってるわ。打ちました、ピッチャーゴロ、よかったよかった、一塁アウトで、でもなんだかね逃げの投球が正解だったね。よかったよかった、怖かった、すげえ怖かった。まあ買いまたきですけど、西さんで村上か、村上も怖い選手ですけど一発はしっかり避けていきたい。さあまず1球目、いや決め球インローの方が良かったかな。縦すら、お、いいじゃん、これ入れるんだったらじゃあここ行くわ。2ストライクです。オッケーオッケー、詰まりました、ここは打ち上げています。あ、いいじゃないですか、セカンドが落下点に入ります。山田村上っていうその強打者たちをしっかり打ち取るのはこれはなかなか評価上がるでしょう。これスライダーここに左、なかなか打てないでしょう。ここ最初は変化球持ってきました、ここは打てないよ。得意のボールでストライクを取りました。ちょっと1球全力、この低いボールは外れます。外へ変化球、タイミング合いません。決め球ここに、あーっとごめんねごめんねごめんね、縦すら決め球、おお当ててきた、はあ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 、じゃあもう一球全力ここへ打ちました、あーうまいな、やっぱダメか、何球も使ったらダメか。ワンアウトランナー一塁です、バッターボックスには6番、いやまた怖い、うーん怖い人来たけどここ投げ切れるかな。初球空振りです、次が2球目、低めの球外れています。いいコースでしたけどね、取ってくれないか、低めわずかに外れてボール、スライダー、はいはいはい、決め球ここへ、甘いちょっと見送っています、フルカウントです。外から曲げてどうにか、次は6球目、あーよかったよかった、ちょっと球数使っちゃったけど、うん、バッターボックスには7番でエスコバーか、あーどこ行こうかな、エスコバーエスコバー、さあ初球は何か、ファウルになります。さあさあさあ縦すら、うんこれはいい球、ちょっと1球高めに、ボール2ストライクです、高め外れます、全力、ここも出てくるんだ、はあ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 、インサイド落ちました、これはいいですね、よくやってる、うん、ようやっとる、結構なんかいいピッチングできてますね。で負けてしまったと、残念ながらドラゴンズ敗れてしまいました。7失点のイニングがねどうしても痛いですね。ここは力勝負に敗れてしまいました、いかがですか。打線がねよく頑張ったんですけれどもね、まあ惜しかったですね。そうですね、はいはいはい、こんばんはこんばんは、まあ大きな今日、まあでもよくやってますよね、なんだかんで言って敗戦処理小笠原投手が打たれてるね、チーム4位に下がってしまった、辛いな。そろそろなんか縦面覚えそうじゃない、これなんだかんだ言ってどうかな。あーキュキュまだっすね、全然じゃん、ごめんまだまだ、もっと縦面投げないとダメだね本当に、むしろ全部縦面ぐらいできっちり投げていきたい。はいはい、ま登板予定ないんだ、じゃあいいやスキップでいいよ、登板予定ない日は、まあ、ロード省くためにスキップでいきます。はい、うん、あれやばくねこれ、ちょっと中日ドラゴンズさんが最下位に転落と、はいはいはい、最下位転落、ただゲーム差自体はんー、まあそうですね、まあ、連勝連敗あれば広島までは別にそこまで離れてない感じもあるね。うん、行きましょう行きましょう。はい、今日からは3位阪神と3連戦、その阪神のチームホームキャスはチーム5位ながら油断できない、はあはあ、チームホームキャスは5位なんだ、5位の情報はなんかうん、どういう何の情報だろう、少ないって言いたいのかな、これはてか祖父江投手今
名古屋ドームからお伝えしてまいります。何これ。監督、与田監督、ちょっと大丈夫これ。与田監督、祖父江投手先発大丈夫ですか本当に。適正ないんだけど大丈夫。あ、でもあ、すごいすごい。ここピッチャーが変わります。待て待て、祖父江、先発祖父江大輔投手、5回3分の1を投げて2失点、試合作ったね、好投しましたね。先発やってるよ祖父江大輔投手。はあ、なんか面白いね、作戦しますね。なんかようやっとるじゃん。結構なんか頑張ってる。うん、役割は果たしたって感じだね。さあ追加点の、まあピッ、あーバントか、バントは警戒。ここへバントしました。いや、あー、これじゃないな。ファーストが取る、一塁送球、ツーアウトになりました。送りバント成功です。ツーアウトランナー二塁、バッターボックスには代打のサンズ。サンズ、代打サンズか。率は低いけどパワーはある。彼はどちらかというと左ピッチャーを苦手としてますね。うん、そうですか。お、危ない。まず大きく外れてボールになりました。キレがありますよね。はい、アウトコース。これは一番で縦皿で決めよう。まあ外れました。ダメか。釣り玉でしたね。振ってきません。外れています。あー、ちょっと。フォアボールのランナーを出しました。フォアボールって初めてじゃない？割り切ってね。次の。やらかしたな。今のは完全にやらかし。ファウルです。ちょっと集中力がないな今日。落ち着け。落ち着け。これは内へ外れます。一回ちょっとリラックス、リラックス。オッケーオッケー。ここへ。オッケー。このフライはどうだ、落ちるか。あ、ダメだね。ワンバウンドヒットになった。あっと、これ満塁か。これでマルチヒット。厳しいコースだったんですが、うまく打ち返されてしまいました。バッターボックス、バッターボックスの、いや怖い。怖いバッターに回っちゃったね。となっています。クリーンアップを任されるにしては厳しい数字ですね。はいはい、初球はいいところ、まあ、ここね、ボーアだけには絶対に回したくないから、そうですか。外すら決め球にしたいな。縦すら、ここへ。このスライダーは外れます。次が3球目。これはアウト。大丈夫、名古屋ドーム。この打球は落ちるか、どうだ。大丈夫、名古屋ドームのライトは絶対大丈夫。そのぐらいのね、信頼を置いてるから。平田さんと名古屋ドームは信頼できる。あ、これは初勝利の、あ、勝利のチャンスだよ。2勝目、まあ、それ結構これは勝利のチャンス来そうですね。2対2の同点。まあそうですね、ただボーは怖いな。基本的にはホームランを狙っていく思い切りのいいバッターですね。そうですか。取ってくれないか。アウトコース、ストレート、際どいところを見極めました。引っ張った、ビシエド。はいはいはい、一塁そのまま入ってアウト。ワンアウト。いや、怖いバッターはしのい、まだか。福留さん、怖いな。初球は何で来るか。いい球、際どいコースに送ってストライク。縦スラッチを使おう。いやー、いい球いってるね。はい、変化球が決まっています。ちょっと1球高め。ノーボール2ストライク。振らないか、さすがに振らないか。ちょっと、いや、全力やめるか。全力やめて、ここに。4球目は何で来るか。ダメか。投げる球が厳しいけど、ここへ。ファウルになります。当ててきた。すっご、ベテラン元気だね。引っ張った、これもファーストゴロ、取りました。ちょっと一塁そのまま入ってアウト。ベースカバー遅いよ。6番バッター大山。遅い遅い遅い。まず何を投げてくるか。初球は際どいところに来ました。ストライクです。はい、いい球。いいボールですね。はい、アウトコース、変化球が決まってストライク。あっという間に2ストライクです。全力やっぱやめよう。変化球で空振りを取れます。いいねいいね。縦スラで空振り取れたの大きい。ビシエド怒ってるかな。お、中日さよなら。
サヨナラ勝ち。ドラゴンズがなんと劇的なサヨナラで勝利しました。強打選手か、強打選手決めた。試合を決めたバッター最高の気分なんでしょうね。 いいですね。やっぱりこれはこの勝利に導いたのは小林投手でしょう。これは本当に素晴らしい表情をしています。いや嬉しそう、京田選手サヨナラ勝ちという劇的な勝利をものにしました。一方のタイガースですが惜しくも敗れ、先発祖父江いやなんだろうね、先発祖父江って なんだろういないのかな。先発ピッチャー結構まずいけどさ、本当にいないんかな。はいはい、125万円、いいですね。いないのかな。なんか待って、中日の先発投手ってそんなにいない？あーでも祖父江投手と、あーでもそうでもないな。なんか他のメンバー見ると割と普通なメンバー投げてる。なんで祖父江投手だけ投げたんだろう急に。そんなになんか与田監督が何ブルペンデーに目覚めた、与田監督がブルペンデーに目覚めたことかな。なんか知らないけど、はあはあ、なんかよくわかんないけどね。うん、さあ見ていきましょう。じゃあもう一試合。うん、はいはいはい。阪神のチーム打率はリーグ4位、恐れることなく守備から主導権を握りたい。はいはい、まあ怖いですけどね、やっぱりボーアとか。まあ正直ボーアが一番怖いな。ボーア糸井あたりはマジで怖い。で大野投手だからここはねきっちり勝っていきたい。うん、守備から三失策いやなんだろうね、まあ、失策はしゃないわ。名古屋ドームです。セリーグ公式戦、中日ドラゴンズ対阪神タイガースの7回戦です。解説は里崎智也さん、赤星憲広。おいいね、リードしてます。これはドラゴンズ大丈夫でしょう。8対0、これは決まりましたね。関東圏じゃない大野投手、いいねいいね。8-1、14安打8得点、これはまさに猛攻。いやーエースらしい粘り強い、エースやな、ね、やっぱりエースやな。まあここはね信頼できますね。ではいはい、大野投手が2勝3敗、アルモンテが2号。やっぱね阪神結構勝てますね。うん、連勝連勝で、チーム順位が結構多分これでなんとか上がってきたんじゃない。おお3位、いいじゃん。3位は頑張ってるわ。うん、柳投手、はいはい、柳投手も期待しましょう。柳投手ってなんか安定感あるシーズンとないシーズンがあったよね。あのプロスピね、オーペナやった時は本当にね、なんかね、なんだろうね、赤徳というかなんかマイナス部分が多いからやっぱ辛いのかな。公式戦、中日ドラゴンズ対阪神タイガース、どうかな。さあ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 、お接戦じゃん、第一接戦。これなんか出番ありそうじゃない。これで任せてくれたら嬉しいな。あー来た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 、いいね。1点差のビハインド、タイガースの攻撃です。そしてなかなかねいい場面で任せてくれたね。背番号20、これは嬉しい。2番手としてコールされています。嬉しい嬉しい。これはきっちり抑えていきたい場面での投入。おお4番、あれ代打なんで、あれボーアに代打、はあはあ、あれ違うか、あれあピッチャー入ってたのか、そこピッチャーかな、見てなかったわ。さあじゃあ初球はでも一発あるバッターなんで、まあ怖いな。外から行こう。厳しいコースを取ってくれない、飛んでいきました。取ってくれないか今の。おいい球、スライダーできました。やっぱ縦スラで決めたいよなここは。もう一球横スラ打ちました。おいいね、取りました。はいはい、軽快な守備もようやっとる。5番バッター福留で、福留さん外いっぱいに、際どいコースに、インハイ使いたいな決め球。
決め球インハイの決め球インハイのストレートでいくわ、全力で。あっとそんなに、あーよかった、大丈夫だ、ここは安心。平田さんの方向はマジで安心。バッターボックスは6番、初球は際どいところに来ました、ストライクです。追い込んだ、いい形。一球ストレート見せて打ちました。セカンドが取る、一塁アウトで3アウトチェンジです。いいですね、いいですね、これ勝利来ないかな、来ないか、頑張って。あーでもか、ドラゴンズ痛い敗戦となってしまいました。クローザー藤川投手か、小宮山さん、とてもあれこれじゃあいけんじゃない、名球かいけんじゃない、ゲームでしたよね、いかがでした。そうですね、いやまあでも好投続いてますね、なかなか、まあ、残念では、うん、これは結構いいピッチングできましたね。で、あ、藤川投手8セーブか。おお、待って待って、与田監督に呼び止められた、ここ最近の活躍ぶりを評価された、与田監督から大いに期待されているようだ。おお、なんか嬉しい。あー来た来た、待って待って、来た来た来た、起用ランクがロングリリーフからワンポイントになった、来た来た来た、これ実質もうこれあれよ、あの完結よ、実質小林正人投手がワンポイントになった、もうこれ完結やんやったやった、はいはい。不振が続くと起用ランクが下がることもある、まあ活躍することで起用ランクが上がりますってやつだね、まあ、まあマイライフとかと一緒な感じかな、大体、はいはい。起用ランクが高いほど重要なポジションを任されるようになります。なるほど、起用ランク上げてチームの中心選手を目指しましょう。まあ守護神目指すためにはあのしっかりね、もっと上げなきゃダメってことですね。うん、いやワンポイントだからまだまだって感じではあると思うけど、ちょっと待ってね、おまけ要素見るわ。ここ気になるわ。あーそうかそうか、藤川球児投手はあと1セーブで250、おめでとう、これいきましたね。うん、非常にめでたい、めでたいめでたい、これね、でも嬉しいですね、ちょっと個人的に。復活してね、ここに入ってくるのは実に嬉しいですけど。でここちょっとプライベート、なんか誰かとあれかな、与田監督と、与田監督でコピーを打ってもいいんだけど、なんかやっぱね能力を上げていきたいから、まあ鈴木博史投手行ってカットでもらおうかな、このカット強いし、まあカットじゃなくてもいいんだけど、まあまず誰かやっていかなきゃいけないんで、まあ岡野投手とかでもいいんだけどね、その単純に、いやこあれ待って、竹内投手回していい、竹内投手行ってとりあえずこれ経験値もらわない、経験値、竹内投手とこういうをマックスにして、で経験値もらって新しい選手を紹介してもらうみたいな形多分できるんですよね。うん、だからそれやろうか、このまあい、まあここの行動はね、それやっていきましょう、はいはい、やります。どうかな、仲がいい選手ってのかどうかわからないけど、うん、はい。1軍と2軍戦うステージは違えどチームの仲間、はいはい。あ、これで、あ、これ柿越投手になるんだ、あ、あ何これもう決まってんの選手って、これはちょっと経験値もらおうかな、経験値ねもらいましょう、はいはい。練習の経験値を得る、うん、わずかな練習効果を得ることができた、え、こんだけ、え、わずかって何、文字通りわずかなの本当に、これだけか、わずかわずか、あ、下に書いてある、ちょっと待って見るわ、普通に見てなかった、あ、違うこっちじゃない、こっちじゃなくて、こっちか、プライベート選手交友、あ、ほんと出した、あれ、あ、ここか、あー何そういうことか、交友のある選手しかもらえないんだ、はあはあ、そういうことか、で、あ、勝野投手、はあはあ、こういうことか、だからとりあえずなんかシャッフルかけれるんだ、で勝野投手、
藤島投手、梅津投手、勝野投手ちょっと見よっか。勝野投手、じゃあちょっと勝野投手を能力をね見ていきましょう。勝野投手を、はいはい、あーいいスプリット持ってるけど、これはそうね、スプリットか、落ちるのは縦スラあるからな。あ、消えちゃった、ちょっと待って。どこどこどこ、これか。まあ藤島投手も見ようか。藤島投手も結局スプリットとストレートがね、そういうタイプですけど、どうかな。藤島投手どこにいる、どこどこどこ、藤島投手は、あーまあカーブがあるのか、 K カーブって、これナックルカーブかなね。あーっと藤島投手 8.49、 すごい打たれてる、めちゃくちゃ打たれてるじゃん。ストレートが、はあはあ、ストレートが優秀、奪三振持ってるから、まあ、特になしでいいし、なんかどうだろう、柿越投手一応見ようか。柿越投手、チェンジアップあるけどちょっとあんま強くない、だからまだ今考えたら、今のところ単純に純粋に強くなるんだったら、やっぱり鈴木博士投手のカットボールかな現状は。このカットは強い、普通に強いと思うわ。カットかな今のところ。あ、松田じゃん、しかも、わー怖、はいはいはい、松田か、ちょっと怖いな、松田の雰囲気味わいましょう。松田スタジアム行きますよ、松田スタジアム。いや怖いね。好天に恵まれましたマツダズームズームスタジアム広島です。セリーグ公式戦、広島東洋カープ対中日ドラゴンズの7回戦です。お、リードしてる。おっと、すごいリードしてるじゃん。これはドラゴンズ大丈夫じゃないか、もうさすがに3点差か、なんとかここはしっかり。オッケーオッケー、残念ながらカープ敗れてしまいました。最後はライデル・マルティネス投手が締めてゲームセット。いいですね。期待したいところだったんですが、松田で勝ったよ、松田で。そうですね、最後まで点差を縮めることができなかったのは残。マジか、松田いいな。3立ていきたいね、3立て、松田3立ていきたいね。はいはい、出番がなかったと。さあ次も決めましょう。次ここもしっかり勝っていきますよ。どうかな。吉見投手ね、吉見和樹投手が先発でございます。さあ行きましょう。ライマルが抑えね。そうね、そうね、ライマル抑え嬉しい。今シーズンはね、まあね、東京オリンピックの予選がなくなったんで、フルシーズン戦いますけど、セリーグ公式戦、広島東洋カープ対中日。お、またリードしてる。あー、なんか登板来そう、これは来そう、この展開は絶対来るじゃん。あ、来ないで、来ないで、普通に負けた、普通に負けた。試合を制したのは広島東洋カープです。なんか松田投げたいな。非常にいい具合に流れに乗って、やっぱりルーキーのその松田の雰囲気、まあね、松田の雰囲気味わいたいな、ここは。41%、 ちょっと疲労溜まりすぎじゃない、怖いな。これさ、ちょっと待って、練習のあれ下げた方がいいんじゃない、これこれこれ、ちょっとさ、なんかやばい気がするから、ちょっと休もっか。お休み、お休み、休みも大切よ。ちょっとここ休むわ、休もう休もう。てか連戦じゃない、すごいな。あーそうね、休まないと。普通でいいの、普通でいく。練習設定軽め、普通、いやまああれじゃない、休もう休もう、ちょっと辛いし、
休みます。で、岡野投手いいね。岡野投手と社会人ルーキーリレーとか決めたいな。ここはゴールデンウィーク、そうね、実際だったらたくさんねお客さんが入ってっていう盛り上がるところだったんでしょうけど、照明に火が灯りました。超満員ですよ、超満員。松田超満員なんて、おっと、なんだこの猛攻は。出番ないかな、さすがに 7-0 は出番ないかもな。ピンチとかでちょろっと出してもらえるかもってぐらいか。あー、ないな、なんか珍しいな。残念ながらカープ敗れてしまいました。出番ないね。西さん、ほうほう、なんか暇人になっちゃった。めちゃくちゃ強いんだけど。いいですね、ようやっとる。じゃあ松田投げれなかった。お、誰だっけこの人、斉藤さん。はいはい、いや今日は突然こんなところまで連れてきてしまって申し訳ない。なんというのかな、開幕からちょっと経ってチームの戦いも激しくなっていくところだし、もうやっぱり小林選手には特に活躍してもらいたくてね。なんだろう、スポーツデータを専門に扱っている会社なんだ。デルタかな。なんだろう、デルタ、はいはい、スポーツデータ、うん、データスタジアムとか。はじめまして小林選手、お会いできて。誰、私スポーツデータ解析会社データスピリッツの矢野健、はい、矢野健さん。はあはあはあ、なんか注目してくれてるらしい。うん、これは何、何の人、何をしに来たのこの人は。はいはい、月間 MVP がジョンソン。これ成績見れないの、成績。これあれか、普通に成績のとこから見ないと。なんかあれ無理なのか。なんか普通にここで成績見せてくれないのかな。はいはい、これ何する人今の。観察眼って何。こういう深めると年俸交渉が有利になったり、こういうのが上がりやすくなる。はあはあはあ、なんかすごい人。でこの人は何だろう、社交性、なんかまあそれっぽいな。社交性上がるんでしょうね。社交性、観察眼、ファンサービス。あー、何これ、この人とたくさんなんか媚び売るとお客、何あれかな、人気が上がりやすいとかファンが増えやすいとか、そんな感じかな。で、与田監督はそのまんまね、起用につながるって感じかな。祖父江投手、またか。祖父江投手と、はい、先発で。まあ、なかなかね、祖父江投手を先発っていう、なんか斬新なブルペンでやってますけど、うん。これ、なんだろうね。普通にさ、なんか適性がないピッチャーが、先発に回るってことね、なかなかないとは思うんですけど、うん、上空曇り空、なんでしょうね。なんかよくわかんない、ここはちょっとよくわかんないや。横浜 DeNA ベイスターズ対中日ドラゴン、まあ、ハマスタ怖いですかね。ハマスタなかなか怖いんで。あー、これ来そう、これ絶対来る。あー、来る、あー来る、感じる。すごく登板の予感しかないな。あれない、あ、ないじゃん。試合を制したのは DeNA ベイスターズです。なんか干されてるな。干されてますね。普通に負けるし、はい、祖父江投手が負けましたと。干されちゃったな。なんか出番ないね。まあ中継ぎの辛いところね。てかワンポイント、あ、てかあれか、ワンポイントだからないのか。これだったらなんかロングの方がいいな。酷使された方が嬉しいわ。ワンポイントってなんだろう、役割として。本当のワンポイントかな、なんか左のワンポイントみたいな、なんかそういう役割しかないのかな。ピンチかつ左バッターみたいな、なんかそういう、そんななんか限定的な場面だけかな。まあそれはそれで確かに渋くて面白いんですけど、
いやー、これもないんじゃない？多分なさそう。負けてるし。 DeNA ベイスターズが見事、ちょっとこれはなんかひどいな、悲しいな。いや、酷使された方が嬉しいでしょう。うん、負けてる。リード地じゃない、多分ないのかな。リード地じゃないと登板が、なんか調子いいうちに使ってほしいけどね。うん、来ませんね。てかワンポイントだと1回でも一発でも打たれたらね、その日はもうそれで終わりだから、ちょっと悲しいね。収めがパラついています。横浜、これもなかなか厳しい展開だけど、おい、ちょっとさすがに試合を制したのは DeNA。 状態が悪いな、チームの状態がすごく悪い。うん、負けてますね。単純にちょっと3連敗かきついな。で、名古屋ドーム戻ってきて、監督使ってくださいよ。いや、先発でもいいですよ、先発でも。監督先発でもいいですよ、本当に。うーん、負けてると多分今来ないんだよね。接戦時じゃないと、実質多分接戦時と同じような起用法だと思うんだよね。本当に接戦のピンチとか、あ、ここか、来た来た来た、なんか来た。ドラゴンズ、ここでピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは2番手の、はいはいはい、久しぶりの登板でございますよ。さあ頑張っていきましょう。さあマウンドを任されたのは小林。あー、すごくワンポイント、ワンポイント。坂本が怖いな、どうしても。亀井はわかるけど、丸もわかるけど、坂本が怖いな。はいはいはい、高弾道、バント C、チャンス C、走塁 C、 逆境存在感、固め打ち、広角打法、流し打ち、さよなら男、連発、内野安打、三振。いや怖いですね。選球眼 B。 いや怖、坂本のところちょっと変えてほしいな。ガチのワンポイントぐらいでいいな。でもワンポイントなんで、まあ、全力でいきましょうか。初球は打ち、いい球、低めで打ち損じを狙いたいですね。全力でやめよう。さあキャッチャーどこに構えるか。あ、甘い。インロー、ボー。ここはゲッツーを取るようなピッチングが理想ですね。甘い甘い甘い。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。さあ追い込みました。まあ、バッターも手を出してくるカウントですから。甘い。際どい。打った。この当たりはどうか。おお、すごいすごい。ライナー掴んでこれで2アウトです。マジマジマジ。完璧に捉えられたけど。次は2番。あ、なんか変なの見えちゃったけど、まあいいや、ちょっとリプレイ見る。完璧に捉えられた甘い球。あー、よかった、正面だった。てかさ、やばいの数字見えない、これ。ちょっと待って。坂本勇人選手38試合11本21打点5盗塁4割7厘。はいはいはい、4割、うん、4割ですね。なるほど、本当に臭いとこ行こう。ここは本当にこの状況での1点は入った時点で、まあだから厳しくなるから、やっぱ長打も打たせたくない。臭いとこ、そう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 、こういう球。外から負けてるかな。あー、いい球いってる。最後まで甘くならないようにきっちり投げたいですよ。はい、そうですよね。ここは一球外す。バッター見送りました。縦スラを、いや、ここはちょっと全力で仕留めたい。おお、当ててきた。際どいコース外れました。いやー、見てくるね。もう一球縦スラ。あー、これでフルカウント。もうここは逃げずに勝負球で行った方がいいですよね。勝負球、そうですよね。スライダー、いや、ストレートか。クロスファイヤー
かな。高めクロスファイア。ああ、よかったよかった。これは京都選手大丈夫。一塁送球します。ああ、怖いわ。スリーアウトです。で、またがせるか。ワンポイントじゃないね。接戦の中でホームランを浴びています。はいはいはい。丸選手、ボールは配球表でご覧ください。インドを打ってんのか。インドをストレート打ってるっていうことを、まあ、情報として入れておきた。真っ赤だね、そこは真っ赤。じゃあ外行こうか。外きっちり。いい球、いい球、これはいい球いったね。で、スライダー高め。変化球がいい。はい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 。ノーボールツーストライク。縦スライダーやっぱ決めたね、ここ。ボールになります。まあ、対角線意識で。インサイド詰まりながらもライトへ。ここはライト平田さんは大丈夫。ライト掴んでワンアウト。うわー、岡本も怖いな。やっぱ右の強打者相手がね、どうしても投げる球少ないから怖いね。打ちました。初球打ってくれたのありがたい。で、強打選手うまいね。いい守備、警戒。ツーアウト。バッターボックスはパーラ、パーラ。ちょっとパーラ、パーラは、パーラはサメの人。パワーそこそこあるけど、ミートは左に対して低いのか。一発はないかな、一応。一発はないはずなんで、ちょっとインコース行こうか。初球は何から入ってくるか。おお、これはどうか。ワンバウンドヒットになりました。一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁到達。パーラ、これが今日の初ヒット。ツーアウトランナー二塁。しゃなしゃない。厳しいコースには行ったんですが、うまく打ち返されました。ツーベースヒットが出ています。まあ9いなかったもんな。コースもないんですけど、これはうまく打たれたって感じでしょうね。まあ9いなくてっていうことか。さあ、ここでジャイアンツ代走を送ります。松原がセカンドランナーに入り、さあそして打席に。バッターの大城、止めたいね。ここはしっかり。打率は2割5分6厘。お、まあ、大丈夫。おっと、どうだ。ファウルです。全力をインハイ。ジャストミート、落ちた。やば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 って。セカンドランナーサードキャンバスを蹴った。ボールは中継。セカンドランナー、うっそー、久しぶりの失点だな。ジャイアンツ追加点を挙げました。3対1。ごめん与田監督、与田監督ごめん、期待に応えられなくて。打たれてしまいました。点差が広がります。すんません。まず1球目、このボールは見送るのが精一杯。ストライクです。外の球打った。お手元のピッチャーゴロ、抑えた。まあ2アウトまでなんですけど、スリーアウトか。アウトカウントすら覚えてなかった。いやー、ごめんなさい本当に。いやー、でもそのまま負けちゃった。ドラゴンズ痛い敗戦となってしまいました。小宮山さん、今日も連敗脱出なりませんでした。まあ失点しちゃったけど防御率は壊れてないか。今防御率どのぐらいだ。防御率は小笠原5敗目。きついな。あとも 2.51。 いいじゃんいいじゃん。 2.51 か、結構抑えてますね。お、増えた増えた。失点したけどお客さん増えたね。お客さんじゃなくてファンが増えた。よかったよかった。うん、増えた増えた。失点しても増えるんだ。なかなかマニアが増えましたね。こういうファンを大切にしなきゃいけないんですよ。失点しても増えるファン、なかなか多分相当なマニアだから、ここをね大切にしていきたいね。はいはいはい。ロメロ投手。うん、借金5。つらいね。大丈夫かな。名古屋ドームからお伝えしてまいります。いや、勝ちたいよな。うわー、しびれる大接戦じゃん。飛ばないよね。よかったよかった。おー、怖。ドラゴンズが僅差で。ロメロが完投してるじゃん。怖い怖い怖い。呼んで止めています。小宮山さん、
はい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 、なんとかなんとかって感じだね。本当にチームの順位が上がった。で、次が休日入りますから、まあこの試合ちょっと頑張っていきたいですね。ワンポイントっていう起用がね、どういう感じか分かんないけど、ロングというか、まああの辺りというあれと比べれば結構出番はね限られる感じかな。そんなに大差の負けてる時は多分登板がないから、うん、さあさあさあ見ていきましょう。また接戦。おっとそんな重要なイニングいく。はいはいはい、同点、1対1の同点か。でどこどこどこ、これから6回ジャイアンツの攻撃です。待って待って、4番じゃん。いや監督、いや監督わからなくはないけど、右ピッチャーの方がいいんじゃないですか。ここはちょっと岡本よ。あでも左の方が、そうか、いやでも左とはいえでも怖いな正直。左の方が弱いとはいえ、正直ここは、まあでも相性考えればそうか、そうなるのか。1イニングだね、多分1イニングは普通にいくと思う、はい、さあ一番重要なところで回ってきましたけど、際どくいこう。初球ちょっと入りは大切に。これが1球目、打ちました。おお、出しボテ、ショートが取る、アウト。オッケーオッケー、これこれはいいね、ボッテボテ。さあ際どく際どく、初球はゴールになりました。縦すら、いい球決まるね。はい、アウトコース変化球が決まって、里崎さんも褒めてますね。ここへ、素晴らしいコントロールですよね。そうですね、素晴らしいコントロール、力のあるボールです。ワンボールツーストライクです。決め球ちょっと縦スライ行きたいから、ここ行こうか。はい、これが4球目、変化球空振り、いいですね。縦スラで三振奪えたのも大きい。バッターボックス大城、さあさあインコースついていこう。インコース決まっています。で次の球を、まあ縦スラちょっと上から落とすとかやってみよう。おわしまた高めストライクになります。で縦スラで決めよう。ワンボールツーストライクと追い込みました。ファウルになります。もう一球続ける。打ちました。あ、やっぱダメか、続けるとはダメか、ダメっぽいな。じゃあまあ全力でここをつくわ。ワンボールツーストライクです。はいはいはい、ナイスピッチ。スリーアウトチェンジ。これは打てない。あ、待って待って待って、これ勝利投手の権利を得ましたね。得てかつまたぎっていう、なんという、これが本当にワンポイントと言っていいのか分かんないけど、勝利投手の権利を得てかつまたぎ、買いまたぎ、小宮山さんワンポイントじゃないけど、ま、なんか信頼されてますねこれは。甘い、これは多分大丈夫、大島さん大丈夫。あ、ダメか、全然ダメだ、ダメだった。打ったバッターは一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁まで進みました。これでマルチヒット、ノーアウトランナー二塁。怖い、ちょっといきなりピッチ、自らのされています。ちょっと中途半端な感じになりましたよね。バッターボックスには代打の石川。石川か、この場面で変えてきましたね。そうですよね、重要な場面ですからね。まあただここを抑えることで自分たちに流れを、いや怖いね、自らの勝ち投手を守る、そういった登板になりますからね。ここさあ慎重に、まず外すら、まずは変化球から入りました。いいねいいね、このスワイヤー効果的ですよね。はい、低めにストレートが決まっています。ここはオーケー、最高の形のアウト、まず一つアウトを取りました。バッターボックスには来るね来るね、どんどん来るね。
はいはい、まずカウント取ってインスラ行こうか。インスラ低め空振り、すぐに追い込みました。外いっぱい全力。3球目は何で来るか。ファウルになります。当てられるか。じゃあインコース低め縦スラ。甘い。低めは外れました。外の意識があると思うんだよな相手は。じゃあクロスファイヤー。外れましたけどいいボールでしたね。インローのストレート、いいボールでしたが外れています。ちょっと挑戦の縦スラ戦略。あ、ダメか。低め外れました。決まらんな。2ストライク。あー、これはいいね。お手元の内野ゴロ。セカンド取った。一塁送球、一塁アウト。ツーアウトランナー三塁とかあります。まあシングル一本で、亀井今シーズン得点圏での打率はあかんからね。ちょっと怖いね。全力で。速いボールがコーナー。はいはいはい、いい球。縦スラ、このスライダーは外れます。外スラ、決め球は高め。外スラ、際どいところに決めました。ワンボールツーストライク追い込んでいます。フランカ振ってくれないな、さすがに。インロー行こうか。全力ナイスマンジー。三振を奪いました。アウト、スリーアウトです。ピンチを切り抜けました。いいねいいね、これはいい球言ってくれた。同点のピンチをしのぎました。ズバッとかっこいいシーン。自信を持って投げ込んできましたよね。ズバッといいですね。気持ちいい、気持ちいい。これはさあ勝利投手。あーね、消えた。ドラゴンズ痛い敗戦となってしまいました。勝利投手の権利が。小山さん、とても緊張感のある引き締まったゲームでしたよね。何のために、何のためにあんなガチで投球したんやろ。勝てんな中日。すごいね、小林正人は2回を投げた4つの三振バッター。すごいすごいすごい、これすごくない？2回4奪三振。はいはい、10奪三振で自由行動日だって。2.22、 あ、 2.20、 いいね。 2.20、 いいですね。ホールドもまあホールドポイント3つだからホールド2つかな。いいですね。でトレーニングはそうね、なんか誰かになんか行きたいな。選手でちょっとさすがに球種がまだ、まあ、なんかやっぱチェンジアップ欲しいからなんか進めたいな。梅津投手、藤島投手、なんかもっと新しいのが欲しいな。ここは欲しいけど、矢野健いく？矢野健。じゃあ人物で、じゃあ矢野健さん行こうか。はい、矢野健さんね、野球データ会社スタッフっていう、この方じゃあ行きましょうか。ね、観察眼っていうのなんかねもらえるらしいんで、じゃあまずこれ行きましょうか。矢野健さん、これ行くといいんだよね。じゃあはい、矢野健さん、はい、どんな方なんでしょうか。ようこそ小林正人選手、今日はどんな情報をお望みです？はいはい、カウント別の被打率そんなカウント別の被打率を教えてくれんの？私にとってはベリーイージーなことです。はいはい、なんか見せてくれるらしいです。さあではこちらをご覧ください。全ての試合から様々な情報は収集済み。ん？あれ見せてくれないの？あれ見せてくれないの？カウント別って。あ、見せてくれた今。見せてくれるわけじゃないのこれ直接。普通になんかデータマニアからすれば見たいんだけど。うん。ところで小林正人選手、あなたチーム内で他の選手の技術を参考にすることはありますか？ありますあります、最近あります。せっかく高いレベルを誇るプロの世界にいるんです。うん、互いに技術を磨き合い、時には盗むことも。そうですね、盗むことも。
自身の向上のためには必要ですよ。せやな。まあ、盗むというとそうですね、お互いに技術を教え合う中でも知られたくない動きというのは無意識のうちにぼかしてしまうもの。うん、はいはいはい、なんか何言ってんだろう。このコツをつかむことこそ狙った選手の技をあなたのものとするための近道です。ぜひ、なんだろうこれは、あ、なんでしょうね。ちょっとなんか新しいなんかゲットしたんでちょっと見ようか。ここじゃなくて、スターレベルでもないか。どこだ、なんか見えるんだよね。多分なんか見えるんでしょうけど、プライベートスキルこれか。あーこれか。すごいすごいすごい、そういうことか。試合で得られるラーニング経験値が増えます。強っ。強いじゃん強いじゃん、マジかよ。じゃあこれどうなった。あ、これはここで増えるわけじゃないのか。多分一気に加速するってことかな、これで。強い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 。でカウント別の何左利き見せてくれないのかな。普通に見たいんだけど。うん、でこんな感じ。あー、やっぱあれかね、そのコース別的にはやっぱあそこですね。うん、まあ低めのね左右投げ分けって感じか。ベストピッチ 23%、 これいい方なのかな悪い方なのかな。ベストピッチ 23%、 まあまあぐらいか。ベストピッチ 23% だったらまあまあぐらいですかね。失投がちょっと多いな。これ減らしていきたいですね。うん、まあ、あとはなんかボール弾もう少しね有効的に使っていってもいいだろうし、ストレート、スライダー、フォーク系、うん、まあストレート結構多いね。さあさあさあ、まあ行きましょうか。じゃあ試合行きましょう。とりあえずこれで縦スラを覚えやすくなるっていう。はいはいはい、じゃあ甲子園行きましょうか。あーでもこれ岡野投手絶不調だからこれ打たれるんじゃないかな。大丈夫かな、打たれそう。照明に火が灯りました。ナイトゲーム間もなく。うん、てかなんかチームの雰囲気悪いな海田戦。あー打たれてる。いやーなんかこれはでしょうねって感じの展開だけど、辛いな。普通に想像通りの試合になってしまうと辛いね。大量リード、大量得点で勝ちました里崎さん。あかんな、負けましたね。あー5位か、勝てんね。今順位はまあ5位。なんだろうな、この順位表なんかあんまり見たくないな。なんだろう、なんかさ、これセパ両リーグ、なんとも言えない、なんか生々しさがあるのよこれ。やめてほしいな、このなんだろうな。もう少しちょっと上がってきたね、ここは。さあ頑張っていきましょう。まあ大野投手ですからね、大野投手。うん、リアルなゲーム。そうね、まあこっから上がっていきたいわけよ。まあでもね、クローザーというか中継ぎだけだとね、なかなか先発って大体25登板ぐらい、ね、出番があるんですけど、それ全勝するぐらいだったらかなり、ね、チームに影響を与えますけど、一気に優勝ね導くとか。中継ぎだとね、なかなか一人だとね、まあなんか、あー来そう、これ来そう、これ来るんじゃない。大野投手がスタミナ切れたら来そう。あ、関東いっちゃう。あ来た。待って、そんな重要な仕事与えてくれます。この試合を壊さないようにしっかり投げてくれってのはマジだね。マジの試合を壊さずにっていう場面だね。いやー、集中しよう。ここでピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは2番手の誰、相手誰。さあここでタイガースダイソーを送ります。高山が、いやー走られてもしょうがなくないかこれは。
さあ、そしてバッターボックスには運命のだ。赤星さん、ここはスクイズは考えられるでしょうか。いや、スクイズはないでしょう。場面ではありますけど、スクイズという手もありますよね。なるほど。さあ、どう来るか。バッターの梅野、今シーズンの得点圏打率は2割8分5厘となっています。外からちょっと曲げようか。低め決まってストライク。これ決め球に取っときたかった。正直今の決め球だな、完全に。今の球をカウント球で使ってしまうのはこれもったいない気がするけど、ちょっとインコース。ランナースタート切ってきません。はいはい、これ併殺、併殺いける。どの上、うまいね。さすがだ、この二遊間。ご覧いただきましょう。最後はダブルプレーに終わってしまいました。マジでうまいわ。行くしかないですよね、これ閉殺よ。いや、うまいわ、マジで。超ギリギリ、このプレー。しかも最高の仕事じゃない、火消しとして。おいおいおい、そんな任せてくれる。9回裏のマウンド。さあ、9回の裏。待って待って待って、これ実質クローザーみたいなもんじゃん。2回目の打席が回ってきました。こんな重要な場面任せてもらえるの今。待って待って、負けたらさよなら負けじゃんこれ。てかあれか、点取られたらさよなら負けよここ。おいおい、ちょっと待って。怖っ。初球は際どいところに来ました。ストライクです。変化球タイミング合いません。あっという間にツーストライクです。はい、合いません。三振、ワンアウトです。はい、最高のピッチング。打順はトップに返る。インハイ決め球使うわ。インハイ、際どいコースに送ってストライク。ここでインハイ、いい、ね、全力。インローへキレのある変化球が決まっています。はいはい、完璧完璧。高い打球、ファーストフライ抑えてアウト。しかし今の振ってきて当ててくるのはなかなかいいね。当ててくるのはさすがって感じ。さあ、ここまでいいピッチング、気を抜かずに。初球わずかに外れてボール。外球打った、高いバウンドになった。周平サード取った、一塁へ。ナイス守備。これどうかな。いい仕事はできた。勝ちたい。負けるんかい。タイガースがなんと劇的なサヨナラで勝利しました。延長でのサヨナラゲームとなりました。赤星さん、代打の一振りで勝負あり、ベンチの采配ピタリとはまります。負けるんかい、辛いな。いや、中日頑張って、本当に最高のね仕事したつもりなんだけど。うーん、オールスター、はあはあはあ、オールスターだって。菅野投手がトップ先発。うん、まあ特にこの辺りは、はあはあはあ、福投手入ってるね。あ、ビシエドが2位。ここちょっと中日ファン頑張ってほしいな。中日ファンぜひとも投票、ビシエドにここ投票よ、しっかり。セカンドはまあきついな、これは。サードもきついな。坂本すご、人気。ネオくん、ネオくん、ネオくん5000票入ってるじゃん。はあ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 、ネオくんが入ってるわ、ここに。ネオくん入ってて、で大島さん。ネオくん人気すごいじゃん。ネオくんそんなに出てる今。ネオくん、ネオくん、あれ、ネオくん、ちょっとね、ネオくん戻して、待て、変なとこ行っちゃった。ネオくん見よう。ネオくん、あれ0試合でやで。あー、あれか、人気で、あれか、あの人気か、野手スタイル人気で5000票入ったってことか。そういうことか。まあありますよね、ありがちな感じ。うん、はいはいはい、じゃあ行きましょう。こんばんこんばんは。さあさあさあ、頑張っていきますよ。いやでもね、結構いいピッチングできたね。さっきのいいあの感じをね、もっと続けてきたね。1
点台かな、やっぱり1点台継続して頑張って、ね、やっていきたいね。ここは今日は晴天に恵まれました。甲子園球場からお伝えしてまいります。セリーグ公式戦、柳投手がここまで好投を見せていますが、どうかな、どこまで引っ張るかな。はそうか、そういうのがあるんだ。待って、ガチのワンポイントじゃんこれ。本気の本当のワンポイントじゃんこれ。ドラゴンズ、ここでピッチャーが変わります。一打勝ち越しの場面でマウンドに上がったのは小林。いやでも面白くなってきたね、本当に。これ一本のヒット許されない状況。ちょっとね、これスキップスキップ、ここで一気に行きたいですね。さあ、そしてこのチャンスで打席には一番の近本が入っています。さて西さん、この近本対左ピッチャーはどうなんでしょう。近本やっぱあれかな、縦すら決め球やっぱ怖いから。あ、そうですか。インハイストレートかな、決め球で、それで組み立てていきたいから。あ、まず外全力でちょっとここいっぱい甘い。初球から、あーごめん、抜けた、ホームに送球、サードランナーがホームに帰っていきました。タイガース勝ち越し。くっそ、ごめんなさい、すいません。リードを奪いました。この場面で見事なタイムリー、勝ち越しに成功。甘かったな、完璧な甘かったわ。このチャンス、バッターボックスには代打の、やらかしたな今の完全、ごめん、嫉妬だ。外のボール、これ大丈夫、このフライはどうだ、落ちるか。いやー、嫉妬だったな。ここまで続投段階試練与えますね、与田監督。まあでも1点台になりましたね、一応防御率は。初球は際どいところに来ました、ストライクです。ボールになります。これが3球目、インサイド落ちました。この打球はファールグラウンドへ。さあ追い込んで、ここはちょっと縦すら決めたいな。あ、しまった、インコース、これは外れます。ってなるとここだな、やっぱり引っ張った、高いバウンド、ファーストが取る、アウト、際どいタイミングでしたが一塁アウトです。バッターボックスには代打の原口。お、小林、怖いバッター来ましたね。原口率高いね、代打の切り札来ました。阪神の3割5分3厘すごいな。ど真ん中行くと危ないねこれは。外から入ろう。厳しいコースにまず投げ込んでいきました。インスラ、スライダー決まりました。さあ3球目は何か、いいコースに決まりましたね。縦すら全力、ストレート、力があります。ワンボールツーストライク、ファウルになります。当ててくるんだ、すごいな今の、よく反応したね。打ちました、はいはい、これは大丈夫。強打、一塁へ、ツーアウトになりました。走塁妨害さっきからしてるな、ずっと。バッターはダイソーから起用されている上田。縦すらなりたいな、ここは。入り縦すら、最初は変化球できました。もう一球ちょっと縦すら、際どく、ボールでいい、ボールになります。で、クロスファイヤー、今のは良く見ましたね。インローのストレート、苦しいな、今のが取ってくれないと苦しいな若干。さあ4球目は何か、打ちました、これはファウルになりそうです。切れていきます、ファウル。縦すら行きたいけど、ここはクロスファイヤー高め、いいピッチング、スリーアウトチェンジ、打線の援護待ちましょう。おっ、来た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 、残念ながらタイガース敗れてしまいました。西さん、あらあらあら、これはこれは救援勝利ですね。もう一息でしたね。まあもう来てる来てる、運いいね。2勝目、2勝目、1回3分の12勝目。どうよどうよ、成績、自由行動日、今こんな感じ。12試合投げて2勝0敗、4ホールドポイント、
だから2勝2ホールドポイント、ホールドかな、ホールド 1.86 ね、ぽくなってきたね、なんか成績としてよくやってますね、これは。で、ラーニングちょっとあと290か、まあ結構ありますけど、なんか進めていきたいな、ここは。ちょっと与田監督に媚び売ろうか、ここはね、たまには。うん、まあこの辺り進めていってもいいんだけど、ちょっとおか、与田監督になんか媚び売ろう、ここは。たまにはたまには与田監督に媚びを、うん、売っていくわ。はいはい、休日を返上して監督から直接指導を受けた、いいアピールになったようだ。はいはいはい、与田監督に。で、そろそろまだ疲労溜まってるな。ちょっと32か、ちょっとあれ変えるか、練習なんか軽めにしようかね、たまには。はいはい、軽めにしましょう。うん、おで、これ地方球場、これどこ、これどこだろう、5月長良川とか、長良川違うか、どこだろうね、長良川か豊橋か、これさっき豊橋か、こっちが豊橋かな、あれどこだっけ、ここはどこだろう、ここ岐阜、長良川、はあはあはあ。ねえ、ぜひともね、この試合ちょっとやりたかったですけどね、本当は。いやーね、長良川ね、やりたかったのよ、やっぱりいろんなのあるからさ、今年は。若年だけど、今年は絶対岐阜でね、試合やんなきゃいけなかった年だったんですよ、本当に。悲しいけど。ブルペン待機。なんか、ロメロ投手、調子悪いな。そうそうそう、高木さんのためにも岐阜でやりたかったね、オープン戦でも公式戦でもどっちでもよかったから、好天に恵まれました、やりたかったね、公式戦、中日ドラゴンズ対広島東洋カープの10回戦です。解説は小宮山悟さん、なんか悔しいなと思うわけですよ、どうにかしてなんか試合やりたいんだけどね。負けてますね負けてますね。あーでもこれどう、おお、あっ、マジか、珍しく、珍しくなんか楽な場面、ピッチャーが変わります。さあ、ちょっと楽な場面できましたけど、まあ気を抜かずにいきましょう、2点差なんでまだまだ何とも言えないんでね、しっかり投げていきましょう。はい、初球空振りです。さあ2球目スライダー、外スラ、え、打ちました、打球はセンターへ、この打球はフライになっています。結構怖いね、やっぱ地方球場、名古屋と違ってフェンスないし、広さもね狭いんで。代打の磯村、サニさん、はあ、磯村、まずは出塁してチャンスのきっかけを作りたい、そんな、まあ一発もなくはないんで、どうしようか、外いっぱい、ここへ、お、あー、ダメか、ファウルになります。決め球縦スライしたいな。もう1球ストレート、ボールカウントはノーボールワンストライクです。あ、ライト方向を流しました、ライン際へ打ち上げています。あ、平田さん、ツーアウト、打順は1番に帰ります。いいですね、平田さん、縦スラ入り、甘い甘い、これ甘いわ、これシングルでいくでしょう、平田さんだったらシングル、うまいな、クッション処理が完璧、今日もマルチヒット、ツーアウトランナー、うまいな、ああいうの見ると。初球ボール、取ってくれないか、2球目は何で来るか、いいボールですね、アウトローの変化球、ファーストランナー、下、これ大丈夫、取った、一塁送球、一塁アウト、いいですね、アウトチェンジです。おっと、あれ、またあれ、あららら、ちょっと待って、打席バッチングの練習ちょっと今日してないっすよ、ちょっと張り切っていきましょうか、犠牲フライ打とう。カープここでピッチャーが変わります。はいはいはい、頑張っていきましょうか。バッターは小林、そのままバッターボックスに入ります。いや、代打送ってよ、これは何の、もう言ってるじゃん、解説も。さあ、追加点のランナーを置いた場面です。なんで代打じゃないんだろうね、ちょっとバッティング練習してないですけど、いや、打てない打てない、これ打てない、まずは動きはないですね、これは足元への変化球、大丈夫大丈夫、こっからここから、あっという間に追い込んでいます。インサイド打った、ファースト突破、投球する、ホ
ームタッチはダメか。もっと打球打ち上げたかったな。そんなに評価下げないで、代打送って。そこは先ほどのシーンリプレイでご覧いただいております。あ、でも際どいな、タイミングとして。結構際どいタイミングだけど惜しいな。なんでこれクローザーじゃないの。守護神いるでしょう。守護神ライマルは、あー、ライデル・マルティネス投手じゃなくていいのかな。大丈夫これ本当に大丈夫この場面。そういうまたぎ大丈夫。替えまたぎライマルじゃなくて大丈夫かな。いや、こういこう。さあ、初球は何か。ほい。あ、いいか、いいか。さあ、強打選手、深いところだけど、この守備力、この送球ありますんで。際どいタイミングでしたが、いいですね。アウトです。打席は一番怖いバッター来た。いやー、怖いバッター来てますんで、際どく。最初は変化球できました。はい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 。ストライクを取りました。全力ロス。惜しいですね。インローのストレート。縦スラ。いいボールでしたが外れています。甘い。これは内へ外れます。甘いけど。これはどうか。あ、いや、シングルだったりや。これで4試合連続。セーフセーフセーフ。シングルはオッケー。一塁となりました。あれ。何そのタイミング。どういうタイミング。なんとか。でもサンキューライマル、よかったよかった。緊張感のあるゲーム展開の中で勝ち切れ。なんで鈴木誠也だけ左のワンポイントにやらせたんだろう。取りこぼさないでよく打ち返したと思いますね。なんかヒーローヒーロー。いやー、皆さん、ね、ありがとうございます。声援いつもありがとうございます。接戦をものにしました。一方のカープですが、残念ながら敗れてしまいました。ヒーローヒーローヒーロー、初ヒーロー。ご覧のように。よくわかんないけど、よかったよかった。3勝目すごくない。なんかこれ多分さ、3勝目っていうとこれ結構いいとこにいるんじゃね、もしかしてだけど。多分タイトルにはいないと思うけど。あ、サンチェス6勝、さすがにかなわんな。でも結構、そうねそうねそうね、はあ、ここにいるんだ。又吉投手とかも3勝だから、西と同じ勝ち大野投手より勝ってる。すご、大野雄大投手より、エースのね、大野雄大投手より1勝多いです。やったぜ。で、奪三振率ちょっと見たいな。奪三振率これちょっと見えないか。こっからやっぱ高いと思うんだな。あ、見えない。あれ入ってないな。全然低いのか。思ったより低いのかな。奪三振率は、あ、でも 6.53 か。まあ、フォアボール1個だもんね。だ、 KBB15 だから、ようやっとるよ、これは。そうね、そうね。WHIP0.73 だもん。これいいでしょう。0.73 はこれ、すごいよ、いいよ。すごくいいピッチングできてるよ。はいはいはい、じゃあ行きましょう。名古屋ドーム行きます。名古屋ドーム、登板ないんだ。登板ない時はロード時間短縮でスキップ行きます。はいはい。あー、じゃあここまで行けるか。はいはい。で、休日か。これは特に何かできるわけではないんで、じゃあ、まあ、次へ。神宮行きますか。神宮、いやー怖いですね神宮。まあ好きですけどね、結構。はいはいはい。神宮はやっぱね、音がいい。音、うん、とにかく音が好き。打球音もそうだし、あのファンの歓声もそうだし、全部いいよね。よく晴れた天気になりました。あの中継でよく見ると響くのが分かる。セリーグ公式戦、東京ヤクルトスワローズ。うん、パキャって感じ。あー、これどうかな。出番はないかな。あるね。壊さない。これ配線処理だね。
6回裏、まあ、たまには敗戦処理してあげましょうかね。勝ち投手になる可能性もありますし、今シーズンさあしっかりいきます。何で来るか、初球ボール、これが2球目。はいはい、いい球、角度がありますよね、クロスファイヤーですよね、はい、低めにストレートが決まっています。うん、1球ちょっと釣り球からの縦スラ、見極めましたね、はい、あー今のダメダメダメ、全然ダメ、今の決めたかった。おわっ、ちょっと振り遅れてましたね、なんとか当てた感じでしたね。あー、しまった、よく見極めました、フォアボールです。ノーアウトからランナー出ます、このランナーを返したい。しまった、ここは中途半端なバッティングでゲッツーなんてことにならないようにしたいですよね。なるほど、そうですね、ここでベストピッチ出ちゃうんだもんな、なんかさっきのところ出したかったな。雨が抑えています、ワンアウト、バッターボックスには代打の広岡。おー結構怖いな、広岡は怖いぞ、代打を起用してきました。まず何を投げてくるか、最初は変化球できました、ストライクです。縦スラ確かに稼ぎたいね、併殺狙いで、縦スラ戦力、決め球、いい球、ツーアウトになっています。打順はトップに帰って、いいですね、際どいコースに送ってストライク、はい、ボールになります。よく見ましたね、はい、あ、しまった、今のはミスだ、完全ミスだ、やばいな、カウントが打ちました。あー、そうね、カウントうまくいったらそうなるわな。ファーストランナー、セカンド回って三塁に向かう、バッターランナーは二塁到達、カウント悪くしちゃったのかな。2アウトランナー三塁二塁、バッターボックスの青木、今シーズン得点圏での打率は2割8分1厘となっています。怖いな、まず際どいコースをついてきました、外へのスライダー、ここは見極めています。際どかったですよね、はい、インコースわずかに外れてボール、OK、外の球打った、ボテボテのファーストゴロ、掴んだ、その後は一塁に入って、よくやってよくやった、いやー、なんとか、また打席か、そろそろ初ヒット行きたい、これから。いやー、でも相手が悪い、ごめん、相手が悪いな。6回から登板の小林、ストレート打つぐらいしかできないけど、ここはそのままピッチャーが打席に立ちましたね。そうですね、初球はボールになりました。早いな、スピードボールを持っています。どうか、引っ張った、あ、ダメか、山田抑えてワンアウト、ノーパワーで、開幕が結構打席立つね、追加点、山田怖いバター。初球は際どいところに来ました、ストライクです。際どかったですよね。いや、マジでこのバッターだけ一発は絶対打たれたくない、慎重に。次が3球目、低め、決め球、縦スラ、あー、ちょっと全力いってみようか、ここは挑戦。お、いいね、打ちました、高い打球左中間へ、山田哲人、これは平凡なレフトフライ、縦スラで打ち取る、いい形。バッターの村上、ここ5試合で、村上怖いな、はあ、一発怖いからちょっと慎重にというか、まあ、ここはもう神宮なんでね、やっぱり、縦皿で入ろう、引っ張った、ビシエド、一塁そのまま入ってアウト、いいですね、バッターは5番、いや本当怖いバッター続くな、クリーンナップ空いたのもんな、怖い怖い怖い、縦皿、おっと大丈夫？ダメだね。いやー今日打たれるな。これでマルチヒット。ツーアウトランナー一塁。バッターはエスコバー。エスコバー。怖いバッターではあるけど、ね、初球まずは、ここ。はい、球。よくてストライク。スライダー。あ、ごめん。ごめんなさい、すみません。バッターボックスには代打の塩見。さあここでもう一つリードを広げておきたいですね。まあそうですね、結構デッドボール多いんだよな。初球は何から入ってくるか、
これは低めストライク。クロスへ決め球、甘い、ファウルになります。怖、スライド行こう。ああよかった、前にボールを飛ばせません。攻めきれませんでした。これ普通に負けましたね。スワローズが僅差で勝利を収めました。これで連勝は4となりました。小宮山さん、やはりチームとしてもまあなんとか投げ切れてはいますけど、でも結構なんか評価は上がっていきそう、順調に。なんかそろそろもう一つぐらい上がってもおかしくは。あー5位か、順位は下がっていくな、評価上がるけど。評価はちょっと B クラス、 B クラス3チームがなんかこの3チームで潰し合っても何の意味もないな。やっぱり上位に上がっていかないといけないわけで、結局苦しいですね。 1.59 成績はいいけどね。まあ、ヤクルトに勝つというよりはやっぱり上位球団にね勝っていきたいですね。ここはでも多分巨人なんだよね、結局一番強いのは。巨人をいかにね戦っていくか、巨人戦よ、巨人戦しっかり3つ勝っていかないと最終的に多分相当離される可能性あるから。セリーグ公式戦、東京ヤクルト、お、いいね、2点リード。まあ、まずは B クラスのチーム相手にしっかりね、接戦になりそうだな、これ。よかったよかった、残念ながらヤクルトスワローズ、まずは一つ、これまた順位上がるんじゃない多分。ノーアウトが満塁から登板、ノーアウト満塁から登板なかなか。まあそうね、1試合でかなり変わるね。広島とかとやるときはマジで3つ取りに行きたいわ、ここは。いやーちょっとクライマックス行きたいな。クライマックスでのリリーフって絶対面白いから。クライマックスで、いやクローザーなっていたいね、あそこまでには。クローザー目指すために、まあ1点台というか0点台ぐらいまで下げていって、ね、頑張っていきましょう。セリーグ公式、おおお、なんかすごいすごい、あーすごくない、はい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 、3点リードの7回か、勝利のね勝ちパターンですね。7回の裏スワローズの攻撃です。勝ちパターンいきますよ。そしてドラゴンズはピッチャーが変わります。背番号20小林マウンドに上がります。赤穂4か4、ようかということで山田に回らない、それで安心。今日1イニングでしょうね、さすがに。最初は変化球できました。得意のボールでストライクを取りました。追い込んで縦スラ、このカウント縦スラ行きたい。あっ、これはどうだ、センターへ抜けると甘くいってしまったな。見事起用に応えました。やばいな、ランナー一塁です。さあまず1球目、甘い初球ボール、相手バッテリーはゲッツーを狙ってくると思うんで打ちました。オッケーオッケー、ライン際に打球が飛んでいる、切れて、わずかに右に切れました。さあさあさあ、ここへ高めの球、ストライクになります。ワンボールツーストライク、甘い、三振です。危な、ワンアウトです。最高に危ないじゃん今の。6番バッターエスコ、初球わずかに外れてボール、打ちました、切れていきます、ファウル。3球目は何で来るか、いい球いったね、ここ縦スラ決めたな、どうかな、はい、外のストレートがストライク、追い込まれました、インサイド打ちました、これはどうか、あっ、あっと、ちょっと待って、変な方向に、ピッチャーのフィルダースチョイスになりました。そうか、反対じゃん、ちょっと待って、バツバツバツ、ランナー二塁一塁、おい、ちょっと、バッターボックスには代打の塩見、
西さん、この辺りで追いつきたいですよね。流れを取り戻したいですね。そうですね。さあ、まずはランナーを返すことに集中したいところ。やばいですね。実に非常にまずいですね、ここは。やっぱ自分のミスは自分で取り返していきたい、ここは。さあ、慎重に、まあ、ピンチ B 発動してますんで。初球はストレート決まっています。このコースに投げられるとね、そう簡単には打てませんよ。そうよ、このピッチングができるんだよ、小林は。せめて右方向に転がす。バッターの中村、今シーズンの得点圏打率は2割7分6厘となっています。まあ打順から考えると、はいはいはい、このピッチングよ、思いますね。ここも勝負強いバッティングを期待したいですよね。ああ、そうですか。インサイド打った。セカンドランナー帰れば2点差。バックホームする。センター前ヒット。これで3安打満塁。バッターボックスには代打の広岡。やばいですね。外から入るわ。さすがに長打を警戒して丁寧に投げてきます。決め球いきたかったね、今の。今の決め球だな、完全に決め球よ、今のが。逆に投げる球ないな、縦すら。正直怖いな、ごめん。縦すらは制球低いから、これね、あんま投げたくないんだよね、怖くて。スライダーを外から曲げるか。まあそれ以降高めから。アウトコース、ファウル。ああ、じゃあクロスファイヤー。ナイスピッチ。ランナー返す。これぞまさに自作自演。残念ながらあと1本が出ませんでした。ご覧いただきましょう。最後は空振り三振に倒れてしまいました。このボールはしっかり見送りたかったですね。よかった、いいピッチングだったね。完全に自作自演ですけど。残念ながらヤクルトスワローズ敗れてしまいました。劇場型。両チームよく打ちましたが、最後は力勝負に敗れてしまいました。いかがですか。打線がね、よく頑張ったんですけれどもね。まあ惜しかったですね。まあホールドついたんで ね、よかったでしょう。期待しましょう。でも結構なんかいい場面任せてくれるね、与田監督。信頼してるね、与田監督。ラインまで14セーブか。結構ペース良くない。でビシエド福田8号。はあ、はあ、はあ。さあ、これで、あ、自由行動来た。で自由行動でここで、まあ、プライベートで、まあ、与田監督にコピーを打ってもいいんだけど、まあでも今の状況で結構抑えてるから、球種増やすよりちょっと与田監督にコピー打って、もっといい場面でなんか投げさせてもらえるようにしようか。ここはちょっと与田監督にコピー打っていきます。はい、与田監督に。いや、さあ休む。休日あるしな。いや、与田監督にちょっとコピー打るわ。与田監督にコピーを打っていきましょう。はい、はい、休日を返上して監督から直接指導を受けた。いいアピールになったようだ。はいはい、上がんないんだ、さすがに上がんないんだ。でこれ地方球場は、これはこれはなんかあれかな、巨人ホームだから、なんかあれですね、まあ毎年行く完全ななんか地方というか、北関東か、まあ九州とかなんかどっかだよね多分。日程、ごめん、日程ここまでちょっとビジターまで把握してないけど、多分ね、そんな感じでしょうね。さあ行きましょう。ブルペン対です。ロメロ投手か。行きましょう。どうかな。四方球場続くからやっぱ一発が怖いですよね、ここ。一発怖いんでしっかり行きたいですけども、どうかな。ロメロ投手、おっと、あー接戦だな。なんかキック、おしびれるね、これなかなかしびれますね、場面として。はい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 、ここでピッチャーが変わります。
ドラゴンズベンチとしてもできればこの回までということはあったんでしょうけれども、ロメロここで降板です。ロメロのピンチの火消しか。ここはバッターボックスは陽大館、ヒットとフォアボールで、なんかわかるよ、与田監督の気持ちわかるよ。ジャイアンツその点差を広げ与田監督はきっと陽大館とロメロを対戦させたくなかったんと思う、なんとなくわかる。そうですね、気持ち的には確かにわかる、ね、グラブじゃないけど、わかる、なんとなくわかります。さあ丁寧にいきたいですね。まず外にきっちり入っていきましょう。おっ、抜けた、セカンドランナー、そんな初球打つ、ホームへ、レフト前ヒット、見事起用に応えました。ここはうまく打ち返して出塁していきました、いや本当にうまく反応しましたよね。よくそんなとこ打たれるとは、なかなかきついな。バッターボックスには代打の若林、赤星さん、ここで代打を起用してきました。まあこの先の展開を楽にするためにもこの場面で点を取りに行くということでしょうね。なるほど、そうですね。クロスファイヤー決め球いきたいな。これが1球目、初球手を出していきましたがバットには当たりません。オッケーオッケーオッケー、ショート正面抑えた、一塁、これ打ってくれるのありがたいな。アウト、これでスリー、ナイスナイスナイス、いいね、よかった。そして開幕ぎ、安定の開幕ぎ、赤星さん追加点、さあまあまあ頑張っていきましょう。これ勝利投手の、ね、権利来るかもしれないんで、しっかり投げていきましょう。1点差のまんま、甘い、インローボー、これが3球目、ここファウルになります。はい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 、ファウルです、縦スラ、縦スラ難しいな。アウトコースは外れます。3ボール2ストライクです。うわー、大きなスイング打ちました、ライトへ打球伸びる、ああびっくりした。今画面に出ているのが先ほどの配球です。いやー怖いわ、地方球場はマジで行ったと思った。いやー焦ったな今、ちょっと落ち着こう。坂本もでも怖いな。初球ボール、ボールになります。ボール先行です。打ちました、よかったかな、ちょっと逃げ気味かなと思ったけど、よかった。ファールグラウンドで掴んで2アウトです。いい形いい形。バッターは3番丸、丸か、穴はまあ外いっぱいとインローだけど、インローしない、どこ行こうか、まずまあ外いっぱい行こうかな。これが初球、際どいコースに送ってストライク、決め球でもうちのうち行きたいから、どういうバッティングスタイルなのでしょうか。そうですね、まあランナーがいると仕方の変わりもありますけど、基本的にはボールをしっかり叩いて遠くに飛ばそうとするバッターですよね。そうですか、インコース、やっぱ今の決め球行きたかったな。追い込んでいます。オッケーオッケー、スリーアウト、さあさあさあ援護お願いしますよ。どうかな、あらまだ、あれ8回から登板のデラロサがそのまま打席、そんな行きます、初球は際どいところに来ました、ストライクです。切れてますよね、はい、アウトロー変化球、空振り三振、まあ一ピッチングねできてるんで、ワンアウトです、いいでしょう。打席は ロング、まあ確かにロングみたいなピッチングになってるな。あ、これ大丈夫かな、詰まりました、アンコーク、よかったツーアウトです。いやなんかサクサクいいね、打たせるピッチングできてるのいいわ。打順は6番、さあ初球は何か、初球打ち、阿部が掴んでスリーアウトです。いいね、いいんじゃないいいんじゃない、サクッと、失投多かったけど、あ、普通に負けた。ジャイアンツが僅差で勝利を収めました。なんとか逃げ切りました。でもなんか勝利投手のね権利だったね今、なんか権利というか権利がいけそうな感じだった。ああいう登板増やしたいね、接戦でまあビハインドで負けていてもしっかり抑えて援護待ってっていうようなね、
でこれでまあホールドポイント増やしていこう、しっかり。はい、2回3分の1、すごいすごいすごい、なかなか投げましたね。あ、福投手上がってる。へえ、福投手が結構上がってますね。で、はあはあ、山安すごいな。菅野投手とか、まあまあまあ、この辺りは置いといて、梅野、ビシエド、これ頑張って、中日ファン、ちょっと投票頑張って、頑張って頑張って。ロペス VS ビシエドはこれちょっと頑張ってほしいな、中日ファンに。外はまあ決まりかな、山田哲人じゃなくて外か、セカンド外。ネオくん出番ないのに、出場ないのに15,800集まってる。大島さんが3位、はいはいはい。ネオくんすごいな、試合出場ないんだけどな、すごい人気。これだから人気なんだね。なんかあれじゃん、オーペラの時も1回あったね、確か。能力が高いだけで出番ないのにオールスターっていうさ、それあるんだよね。結構ね、なんか多分成績じゃないんだろうね、セリーグ公式戦、読売ジャイアンツ対能力と人気等っていう、なんかいろんなもの総合で多分ね、これ多分決まるんでしょうね、この投票は。あ、大接戦。あ、福投、あー、なんか普通に勝ったね。ジャイアンツ痛い敗戦となってしまいました。ちょっと巨人をしっかり勝ったの大きいわ、ここまず一つは。はいはい、出番なかった。あ、おー、なんか本拠地への移動中、この遠征で結果を出した阿部が小林正人に話しかけてきた。マスターがなんか話しかけてきた。おー、なんか急に来たね、急に来ました。見よ、見ちゃおう。あー、マジか、福投手と交友があるということは、福投手と結構強いはずだから、これはちょっと朗報なんじゃないでしょうか。ここは、あー、まあスクリューか、あー、まあ、いや、まあそうか、まあスクリューは欲しいけど微妙だな、スライダーとカットだけか。いや、でも内角攻めとかいいな、内角攻めと対ランナーとかは正直欲しいかも。これ内角攻め対ランナー、内角欲しくね、内角攻め、そうね、内角攻めは欲しいわ。左バッターのインコース攻めたいし、てかまあ基本的にそこ攻めること多いから、特能をつけるのはありだな。ちょっとマスターとなんかイチャイチャしようかね。マスターイチャイチャして福投手ゲットしてって感じか。はいはい、ちょっとじゃあ今日ね6月まで進めようかな。はいはい、じゃあまあ5月終わるところまでね進めていこうと思います。だからまあ明日ぐらいというか、まあ次回放送は交流戦かな、交流戦ぐらいで多分ね始まっていくと思います。うん、まあまずはマスター攻略して、その次は名古屋ドームです、どうしよう、セリーグ公式戦、名古屋ドームどうかな。あー怖いな、外絶好調とか絶対対戦したくない。あーでありますね、ちょあの対戦しますね。これから8回ベイスターズの攻撃です。一方ドラゴンズはピッチャーが変わります。さてここは、いやー怖いよ、外が来るよ、外が。じゃあ内で、初球は何で来るか、厳しいコースにまず投げ込んでいきました。はい、球、素晴らしいコントロールですよね。そうですね、コントロールの変化球、キレがあります。はい、球、ゾーンの隅っこですよね、隅っこです。してますよね、インローのストレート、力のあるボールです。打ちました、あー、しまった、甘くいったか、決め球。これで5試合連続安打、ノーアウトランナー1塁です。打順は3番、やーば、18本、はぁ、あ、はぁはぁ、あ、いやー、どこに、
わ、怖っ。ストライク、変化球は外、クロスファイア全力、2ストライクです。ここへ、これは大丈夫、弾き返した打球はライトへ、ライトが取りました、ワンアウトです。打順は4番ロペス、ロペスも怖いけど、まあしっかりまず外、ちょっと全力行こうか、怖いわやっぱり。厳しいところに決まりました、はい、ストライクです。インスタ全力、さあ2球目は何か、2球目打ちました、取った、2塁へ、2塁アウト、あ、併殺は無理か、打順は5番、まあ初球ボールになりましたけど、低めを徹底したい場面ですからいいと思いますね。はい、長打を警戒する、はい、3球目打ちました、あーダメか、ピンチや、これで3試合連続安打、ツーアウトランナー二塁一塁、うわ怖いな、佐野か、バッターボックスの佐野、今シーズン得点圏での打率は1割7分3厘となっています。低め外れました、力のあるストレートですよね、ちょっと怖いな、まあでも縦スライクいこうか、ストレート、ストライク、ワンボールツーストライク、いい球、マンジー見逃しで三振を奪いました、得点を与えます、またぐんですね、縦スライクいきます、ここは下位打線だし、縦スラちょっと積極的に使っていこうかな、アウトロー外れます、インコース決めてきた、ワンボールツーストライクです、甘い、甘いわ、これはどうか、甘い、最後抜ける、最後の決め球甘くなっちゃう、伊藤ヒットが出ました、ノーアウトランナー一塁です。さあここはゴロを打たせたいですよね、うん、そうですか、さあバッテリーどう送ります、取りました、一塁送球アウト、ワンアウトです、まあピンチか、ワンアウトランナー二塁、バッターボックスには代打の伊藤、うわー伊藤じゃ ん、 さんここは踏ん張りたいですね、まあ相手が勝負に来てますからね、ここはしっかり抑えていきたいですね、そうですね、悪いイメージはあるな正直、中日戦だと、決め球はクロスファイアでいきたいから、まずちょっと外高めとか行こうか、これではバットが出ません、ストライクです、あーいいボールでしたけどね、はい、低めわずかに外れてボール、あーダメか、いやーしまった、今のは決めたかった、審判の手は上がらない、ボールわずかに外れています、しゃないな、ここ行こう、あーダメか、惜しいボールでしたね、はい、ストレートわずかに外れてボール、じゃあここクラスファイヤーズバッと、ズーインコースファウル、次の球もストレートでいいでしょうねなるほど、ストレートでいいの、いやいやいや、いやどっちもどっちだぞ、サイドスローピッチャーって制球乱れるとやっぱねスライダー投げたがるんですよ、うん、なんでかっていうとやっぱサイドってねスライダーが一番制球しやすいんだよね、だからその裏を書いて、どっちも怖いなこれ、ストレート行くか、一番いいとこに行こう、こう行こう、やっぱり最高、このピンチ見事三振を奪いました、まあここはツーアウトになったんでだいぶやりやすくなった、バッターのだいぶやりやすい、今シーズンの得点圏打率は1割4分6厘となっています、はい、惜しいボールでしたね、はい、いいね、縦スラで仕留めようかな、ここはこのストレートは外れています、ナイスピッ チ、 ピンチ見逃しで三振を奪いました、三振でピンチを切り抜けます、いいですね、負けはしましたけど、敗戦となってしまいました、小宮山さん、とても緊張感のある引き締まったゲームでしたね、相手が悪いんだ最後は、いかがでした、うん、そうですね、あともう一つというところですけど、まあ、残念ではありますけど、まあ、なおドラゴンズは、なおドラゴンズは、おっ1.29 だって、すごいすごいすごい、 1.29 安定感出てきたんじゃない、これは球種少ないながらも、だからまあ特能とかつけたいね、ここはしっかり、
あ、てかもうあれじゃん、交流戦見えてるね。あ、じゃあまあ切りよく横浜二つ行こうか。はいはいはい、ブルペン待機。まあここね、じゃあ連勝で終わろう。連勝でいい形で締めたい、交流戦迎えたいね、ここは。いやー、だから交流戦がいきなりさ、ソフトバンクだったんだよね、怖いねソフトバンクで始まる交流戦、まあ名古屋ドームだっけ確か今年、まあ、それはいいけど、名古屋ドームです。お、あーと、またビハインドか。これから7回ベイスターズの攻撃です。さあしっかりやって勝利投手ね、狙っていきましょう。ここは全然ね、逆転で勝利投手っていうパターンもありますんで、頑張っていきましょう。はい、初球は際どいところに来ました、ストライクです。うん、切れていきます、ファウル。一球ちょっと外して、次のスライダーを続けてもいいかもしれませんね。なるほど、で縦スラで決め球、何を選択してくるか。オッケー、空振りを取ります。いいね、縦スラ有効に使っていきたい。際どいコース見送ってストライク、変化球タイミング合いません、ノーボールツーストライクです。ナイスピッチ、2つ。7番バッター伊藤、うまい、インサイド変化球決まっています。いいボールが行きましたね。これ3ついっちゃう、はい、ストレートが決まっています。やっちゃいます、ノーボール2ストライク、やっちゃいましょう。インサイド落ちました、おっと、ボールを拾って、これで3試合連続安打、フィールディング。さあこれが先ほどのプレーになりますご覧いただきましょう。どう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 、おお、フィールディングちょっと練習しましょう。バッターボックス、ヤマト。甘い。最初は変化球でしました。2球目打ちました。これはセカンドライナー。まあまあまあいいんじゃないですか。出ましたけど。お、お、同点。頑張れ、頑張れ。負けるんかい。いや、負けるんかいのパターン多いよ。辛いな。結構負けますね。先発だったんですが、残念ながらその責任を果たすことはできませんでしたね。まあどうなんでしょうね。かなりがっかり。なおドラゴンズはっていう。くう、なおドラゴンズ。勝てんな。ライマルで負けちゃったのか。これはでもしょうがないな。ライマルで負けちゃしょうがないよ。これはでもしゃあないな。ただまあ防御率は良くなってくる。さあじゃあまあこれ試合いきましょうか。え、待って、今何連敗で見た。借金5か。借金5。あーでもまあ4位か。まあちょっとなんか4位で、4位だったらいいかと思っちゃうのがなんかあれだな、ちょっと悲しいところだね。4位だったらまあまあ上じゃねって思っちゃうんだよ、こういうとこ。名古屋ドームです。まあノーノーやられてた。大丈夫、まあまあピンチか、ピンチじゃないか。ドラゴンズここでランナー一塁のワンポイント、マウンドに上がるのは2番手の小林。まあここしっかりゼロで抑えて勝利投手になりたいね、やっぱり援護待とう。さあマウンドに上がったのはまず何を投げてくるか、外から入りました。そうですね、低めでゴロを打たせたいですね。そうですか。さあバッテリーどう組み立ててくるのか。次が4球目、はいはい、いいピッチングになっています。お、いいね、ファーストゴロ取った。おお、これはなんかすごくいいピッチングできたんじゃない。形として最高、期待されてる形ができた。あー負けるんかい、ドラゴンズ痛い敗戦となってしまいました。負けるんかい。小宮山さん、とても緊張感のある引き締まったゲームでしたよね。はいはいはい、まあ、負けちゃうんですけど。そうですね、あともう一つというところですけど、まあ、なおドラゴンズはっていう感じか、まあいいね。
福投手か。はいはいはい、勝てんな。チーム5位か、辛いな。5位か。はいはい、お金もらいました。で、重行動のとこで、ね、これちょっとあの攻略していきたいと思います。あのね、難易格攻め欲しいんで、マスター、ね、マスター攻略して副投手ゲットします。はい、マスターからも、あーでも全然上がんないな。こんなに厳しいの？マジかマジかマジか、こんなに。ちょっときついな、これきつくねこれちょっときついな、これもしゃあないな、なんかやめようかこれちょっと。うん、だからちょっと休むか、久しぶりに休もう。めちゃくちゃ久しぶりに。はい、ということで今日からセパ交流戦が始まりますということで、まあ結構いいとこまでね進んできましたね。なんだかって言って、まあ、5月6月ね間あたりまで進んできましたということで、まあ今日はこんなもんで終わりましょうかね、区切りいいとこで。今回に関してなんですけど、防御率がね、一応なんだっけ、結構なんかえぐい感じで、どこで始まったんだっけ、僕ちょっと待って覚えてないけど、はいはい、まあこんな感じでいって、最終的に今日は失点は最初だけじゃね、これか、5月4日ぐらいで始まったんだっけ確か。うん、このぐらいでね始まったかなという感じしますんで、なんだかんだで失点ありながらもね、失点はここでありながらも最終的に 1.21 までね量化させることができました。やったぜ。まあね、結構なんか成績として見てもいい感じのね、19試合で3勝0敗6ホールドポイント、なかなかね頑張ってると思います。ということで、まあね、交流戦次回は、まあ、最強ねソフトバンクから始まるわけですけど、次回放送は交流戦からやっていきたいと思います。ということで、まあこんな感じでやってるんでね、興味があればチャンネル登録してみてください。じゃあまたね、お会いしましょう。高評価よろしくお願いします。ではほらまた。